上から。あ、でも全部バレンシアガですね。まあそのソロイストとか、まあ、ステューシーとか。黒が好きです。黒とかグレーとかモノトーンが好きです。あ、でもディーゼルでちょいちょい買います。最近は色味ですかね。男塾ショー、副島匠です。美容師やってます。上から、はい、あ、でも全部バレンシアガですね。でバックがプラダ、あとは全部バレンシアガです。これは先シーズンかな。これとこれは先シーズンで、これが今シーズン。バレンシアガか、まあ、あとヘドメイナ、やっぱこういうストリートっぽい感じがやっぱハイブランドでも好きかなって感じで。東京に行ってあのコレクションの展示会があって、そこに行ったりか、そこの岩田屋っていうところでこういうバレンシアガとかあってます。あんまり気にしないかもしれない。で、自分流というか、まあ、着たいものを着るっていう感じですか。まあ、インスタグラムとかも見て、まあ、ちょっとちょこちょこチェックしてた。まあ、あんまり真似はしないようにはしてます。まあ、自分らしさとサイジングですかね。そうですね、もうなんかその真似とかではなくて、自分が着たいものを着るっていう感じ。バレンシアガ以外は、ヘドメイナーとか、あとはラッシュモンズが好きなので、まあ、引き続き今度はプラダとかのコレクションは見ていこうかなとかですかね。はい、あ、そうですね、持ってるし、今までのラッシュモンズのやつはまあ大体持ってたりします。はい、はい、自己紹介、はい、この辺で美容師してます寺下と言います。よろしくお願いします。サングラスが、ソロイストっていうブランドで、上がワコマリア、パンツがサンシーで、靴がボッテガですね。でバッグがマルジェラです。こっちもマルジェラと、こっち古着屋さんで買ったシルバーの普通のやつで、でマルジェラ、あとソロイストですね。はい、これぐらいです。あ、そうですね、ソロイスト結構 あるので、店舗がそっちによく行きます。そうですね、まあ、美容師なので髪切ったり染めたりしたら、そのソロイストとか綺麗な洋服を着ることが多いんですけど、伸びてきてちょっとやぼったい感じになってきたら古着とかをよく着たりします。まあ、そのソロイストとか、まあ、スキューシーとか、なんか好きなブランドのセレクトは行くんですけど、それ以外は結構メルカリとか、あのネットショッピングも全然します。でもあの直接行って買うことの方が多いと思います。身長が低いので、あのなるべく足が長く見えるように、あの洋服のサイズ感とかはあの考えて着るようにしてますね。そうですね、ソロイスト、マルジェラ、あとステューシーとかそういうストリート系も好きですけど、まあそれぐらいですかね。あのラーメン屋さんでバイトしてたんですけど、その働いてたのシンシンっていうお店のもつちゃんぽん、もう絶対食べてください、美味しいです。あ、渋谷で美容師やってます。今日は福岡にいます。タツヤって言います。今日これは、GU のシャツとリックオンエンスのカーゴのハーフパンツとリックオンエンスのスニーカーです。アクセサリーはクロムハーツとエルメスです。チェーンダンクルの、あ、ピアスはこれはあの急遽ドンキホーテで買いました。普段はリックオンエンスとかピアオブゴッドとかその辺のストリート系を着ます。色を3色までで、3色までしか使わない、あんまいっぱい色を使わないことを大事にしてます。黒が好きです。黒とかグレーとかモノトーンが好きです。インスタグラムとかで自分のスタイルに近い人を探して、あ、こういうのが似合うのかなとか参考にしよう、見てます。まあ、渋谷か新宿とかが多いですね。原宿も行きます。バレンシアガとボッテガベンタと、やっぱりリックオンエンスはずっと好きなので、その3つを結構チェックしてます。あ、ゆうやです、お願いします。はい、あ、紹介、ほとんど古着です。古着で靴はバンズのなんかもらいもんです。で靴はディーゼル、バッグはディーゼルで、パンツがセレクトショップのものになります。
092っていうアパレルショップがあるんですけど、そこの服と上がこれ古着になります。でなんかどっかで買った服です。ニット帽どこやったかちょっと分かんないです、忘れましたぐらいです。ちょっとストレ最近はストリートっぽい感じの服とか、もともとは古着系でした。大切、色使い、色の使い方とか、なんか派手すぎずでも色はちゃんと使ってみたいな感じです。ショッピングも大名この辺の一帯とか、あとは古着屋、あとはセレクトショップだったりとか、この辺のセレクトショップです。あ、でもディーゼルでちょいちょい買います、最近は。はい、デザイナーが変わってそこからちょいちょい買います。結構海外のインスタから取り入れたり、どちらかというと海外のインフルエンサーとか、海外のインフルエンサーの人の色使いとかみたいにします。はい、ウッディです。紹介、そうっすね、白 T とアトリエフルオートの短パンとジョーダンのサンダル。ジョーダン。ナイキジョーダンですか。そうですね。ジョーダン。カバン。あ、カバンはギャルソンですね。あ、もう結構最近は暑いんで短パン T シャツです、ね。とサンダルです。はい。はい、色味ですかね。はい。色。カラー。最近はネットが多いです。いやいや、なんだろうな、メルカリでは買ってない、新品が。はい、普段好きなのは、そう、なんか最近ほんとないんですよね、バラバラ。ちょっと、なんかうーんって感じが多いですね。あんまないです。はい。自分の中でいい感じがいいかなと思って。はい、ありがとうございます。